1月4日立川競輪の新年恒例となっている鳳凰昇天レースを見ようと詰めかけたファンの方たち。午前中にもかかわらず車券売り場付近は人で埋め尽くされ、皆さん夢を託した選手たちの活躍に期待を寄せていました。レース場ではひいきの選手たちにエールを送ろうと、すでに熱心なファンがフェンス越しに集結。見事今年の初戦を勝利で飾った選手たちに温かい拍手を送っていました。これからも東京での応援よろしくお願いします。そうした熱いファンの中でひときわ大きな声で応援する人たちの姿が見られます。中心となっているのは東京支部に所属している選手たち。地元選手を来場者と一緒に応援することで選手たちに親近感を持ってもらおうと昨年から行われています。地元選手の応援に私たち東京支部の選手が来ています。お客さん皆さん来てください、はい、みんな立川競輪で待ってるぜ。こうした動きの背景にはファンの高齢化があります。この日も来場者の多くは60歳以上と思われる男性が中心でした。今新たな世代の顧客獲得に向け運営する職員と選手が一丸となりファンサービスに力を注いでいるのです。立川競輪なんでね、正月出番。さらに立川競輪はハード面でもファン拡大に向け動き出しています。バンクを取り巻く客席をリニューアルし、ガラス張りの室内施設を整備。またスタンドの一部を取り壊し、開放スペースにすることで初心者でも入りやすい会場に変えるなど、2016年、立川競輪は大きく変貌することになります。